はい、それではギターさん音出しお願いします。はい、よろしくお願いします。メインの歪みです。このライブ本番前のリハーサル、緊張するし何していいかわからないっていう方多いんじゃないでしょうか。早くしてもらえますか。でも大丈夫、サウンドチェックで PA さんが何をしているのかを理解すればやるべきことが見えてきます。サウンドチェックで PA さんが確認したいことは次の3つ。音色、音量、周波数、これらを確認しています。はい、他に音色ありますか。あとブーストしたリードがあります。ライブ中いろんな音色を使い分ける場合は PA さんに確認を取ります。特にブースターのような音量感の変わるエフェクトは必ずチェックしてもらいましょう。あとは特定の周波数が飛び出していないかも見てくれています。サウンドチェック中はいろんな奏法やポジションを試しながら演奏してみましょう。はい、完璧です。